本日は腹筋3種目、仰向けの姿勢で両膝を曲げてセットしていきましょう。腰で床を押し付けた状態で体を起こしていきます。腹筋の上部が効いているのを確認しながら動作を繰り返していきましょう。息を吐きながら上体を起こしていきます。呼吸は止めないように注意しましょう。残り10秒です。次の種目はツイストクランチです。体をねじって腹斜筋に刺激を入れていきます。スタート。おへその真上で肘と膝を合わせるように上体を起こしていきます。肘と膝で押し合うとより腹筋の収縮を感じることができます。息を吐きながら上体を起こします。呼吸は止めないように注意しましょう。残り10秒です。次の種目はレッグレイズ。足を上下に動かして下腹部を鍛えていきます。足を下ろすときに腰が反らないように注意していきます。足が床に近ければ近いほどきつくなるので無理はしない範囲で行っていきましょう。息を吸って足を伸ばし、息を吐きながら足を引き寄せていきます。呼吸は止めないように注意していきましょう。あともう少しです。頑張りましょう。